さあ後半戦キックオフです。計測したフォーメーションを突き破るドリブル、主審ファウルを取りました。キーパーが壁の枚数を指示しています。狙いすぎたようです。スロバキアなかなかゴールを割れません。チレー後半10分経過。芝の香りもかぐわしいドリブル、中に絞ってきた。危険なタックル。チロムス、ジャンプ、ヘッド、バルクック、メレス、空中戦、ヘッドでつなぐ、ペロネス、キネ、中へ上げた。メレス、さあここからどう攻める。いっけいっけドリブル、さらにコーナーです。直接狙ってくるのか。折り返す。ヘッドでパスを送る。グラスコ。ヒューメル。ここでホイッスル。90分間で決着がつきませんでした。延長戦突入。